本日放送された水星の魔女第20話、皆様はもうご覧になられましたでしょうか。前回の19話までではプラントクエタをフォルドの夜明けが襲撃したことに端を発して、サリウスが犯人探しを名目に地球へ部隊を送り込み、紛争が勃発しました。そこでミオリネが総裁選に勝つための実績をつけるべく、プロスペラたちと共に紛争を止めようと地球へ向かいましたが、プロスペラがエアリアルでオックスアース社を襲撃し、戦火を拡大させたため、地球は混沌とした状況になってしまいました。そして同時に地球に降りたグエルとゲマンジがプラントクエタ襲撃の黒幕はシャディクだと知ったため、シャディクを取り押さえる証拠としてサリウスの身柄を確保するべく動き出していました。そんな状況の中、今回はそれぞれの人物の思惑が絡み合い、さらに混沌とした局面へと向かった回だったのではないでしょうか。ということで、そんな第20話を見ていきたいと思います。なお、本動画はこれまでの全ての展開に関するネタバレを含みますので、未読未視聴の方はご注意ください。まず冒頭では、グエルとケナンジが学園へ戻ってきました。ちなみにグエルの前髪のピンク色は公式のマジョラジによると地毛ではなく染めているおしゃれピンクとのこと。グエルはとにかくシャディクを抑えれば全ては解決すると考えていましたが、冷静なケナンジはシャディクが黒幕である証拠としてサリウスを抑えなければならないと提言していました。そんな中、シャディクは宇宙議会連合に対しサリウスを移動させるという連絡を入れており、この話からシャディクが宇宙議会連合とつながっていることが発覚しました。前回の話で宇宙議会連合は一枚岩ではなく、フェンはガンダム開発禁止の協定にベネリットグループが違反していると睨み、ベルメリアに接触していましたが、一方で宇宙議会連合の理事会はオックスアースを援助してガンダムを製造していました。シャディクの目的は戦争シェアリングという仕組みを破壊することであり、そのためにはガンダムという強力な兵器を利用することも視野に入れている人物です。またフォルドの夜明けからはプリンスと呼ばれていて、ルグリスールやソーンのことも知っています。そのことを考慮すると、シャディクはオックスアースとつながっていて、そのバックアップをしている宇宙議会連合の理事会とつながっていても不思議ではありません。また15話でシャディクはサリウスに対し戦争シェアリングの仕組みを破壊するという話をしていて、サリウスはそんな考えは浅はかだと答えていました。しかし宇宙議会連合の権力がベネリットよりも下という現状を考えると、宇宙議会連合側としてもシャディクが目の上のタンコブであるベネリットを解体すれば自分たちが権力を得られるので協力する理由になり得ます。そして今回シャディクはグエルと戦いましたが、この時ある意味人間臭いとも取れる主張をしていました。その内容とは、テロに加担した逆賊であるシャディクを生み出したのはグエルたちであり、スペーシアンたちが戦争シェアリングで全てを奪い他者を蹴落とす生き方を強いてきた。理不尽な平和を崩すには力が必要だから、スペーシアンからその力を奪うというものでした。戦争シェアリングという仕組みができた結果、地球で代理戦争が行われることになってしまい、地球は疲弊してしまっているのがこの世界の現状ですが、シャディクはアーシアンとスペーシアンのハーフであり、地球の悲惨な現状を知っているからこそ戦争シェアリングの仕組みを壊し、地球と宇宙が対等になるためにその仕組みを作り上げている頂点に立つベネリットを解体したいと考えていることが伝わります。19話ではセドがフォルドの夜明けのメンバーは誰でもシャディクのことを知っていると言った際に、ケナンジの認識ではフォルドの夜明けは誰もシャディクのことを知らないという食い違いが起きたことから、シャディクがテロの黒幕だと判明しましたが、そもそもフォルドの夜明けの関係者が誰一人としてシャディクのことを話さなかったのは、それだけシャディクがアーシアン寄りで慕われていたからこそ誰も話さなかったと考えることもできます。シャディクはやっていること自体は過激ですが、アーシアンがスペーシアンと平等に生きることができる世界を作るという明確な目的を持っており、だからこそシャディクガールズたちもシャディクのためなら命を投げ出すほどの覚悟を持ち合わせているのかもしれません。そんなシャディクですが、今回グエルに敗れ、サリウスやシャディクガールズたちも確保されたので、これで残る勢力が絞られました。まずシャディクが確保されたことでプラントクエタ襲撃事件の犯人探しが終わりました。ということは、サリウスが派遣した地球の治安維持部隊は撤収しなければなりません。
しかしベネリットの中には危険をすべて排除するためにフォルドの夜明けを徹底的に壊滅させるべきだという意見も出ると思われます。ただグエルは反対しそうな感じがします。一方地上ではプロスペラがエアリアルで暴れているためアーシアンはスペーシアンへの憎しみを向けています。そうするとスペーシアン側はアーシアンを弾圧する大義名分がなくアーシアン側にはスペーシアンを攻撃する大義名分がある状況になります。それに加えて宇宙議会連合の理事会がシャディクを切り捨ててベネリットグループ御三家の一角グラスレー社の御曹司であるシャディクがまさかのガンダム禁止協定に違反したガンダムを用いてテロを行ったとでも言ってしまえばベネリットへの責任追及をする名目ができます。さらにジェターク社は経営が傾いてしまっている状況、ペイル社はどう出るか読めませんがガンダムを持っているだけに強気に出にくい可能性もあります。そして総裁選を控えるミオリネはエアリアルが暴れたことにより非難を募る。株式会社ガンダムのメールボックスにはディシのキャンセル依頼や PV を消せといったメールが殺到していました。このようにベネリットグループはかなり追い込まれた状況になっています。シャディクはこれで議会連合も重い腰を上げるだろうと言っていましたが議会連合としてはベネリットを糾弾し矢面に立つ準備ができたということだと考えられそうです。ただ宇宙議会連合が実はオックスアースのガンダム開発に出資しているという状況の中プロスペラはオックスアースの所在を知っているのでプロスペラの動き方によって情勢が変わるのかもしれません。さてそんなプロスペラは今回登場しませんでしたがロウジはエアリアルのガンビットが周辺の機体を制御していることに気づいていて誰が操縦しているのかとマルタンに尋ねていました。前回プロスペラはアーシアンの戦車を操っていましたが使い方次第ではスペーシアンの機体も操ることができるはずなので今のところはスペーシアンが地球を攻撃していると報道されているようですが立ち回り方次第ではスペーシアンの味方を演じることもできそうです。一方地球領が株式会社ガンダムの非難への対処に困る中スレッタだけは授業に出ていましたが授業内容の中で宇宙開発時代の初期はパイロットの生命維持に対する意識が非常に低かったということが話されていました。プロローグでカルド博士は人類が宇宙に出るには人の体は脆弱すぎると話をしていたので本作の世界観につながる内容ということがわかります。またペトラが渡してくれた授業内容の資料を見るとプロローグ内で語られていた宇宙では人間の筋肉収縮率が年齢とともに一気に衰えていくことを示したグラフと同じものが描かれています。ただせっかく仲良くなったはずのペトラがまさかの展開になったことについてはショックを受けた方も多かったのではないでしょうか。そしてスレッタはその後も手がボロボロになるまで生存者を探していたようです。12話でテロリストをエアリアルで潰した際には仕方ないとケロッとしていましたが今は命の大切さを胸に刻み成長している様子がうかがえます。命の大切さを知ったスレッタがプロスペラに対して立ち向かうことの伏線だったりするのかもしれません。他にはついにデミバーニングが登場。6月10日にガンプラで発売される本機にはバックパックにブースターとデミトレーナーの頭部らしきものがついているので今回破壊されたチュチュ専用デミトレーナーの残骸の中から頭部だけを取り出してデミバーニングに搭載するのかもしれません。なおチュチュは戦いの中でライフルを逆に構えていたのでそれで殴りつけるという戦い方もしていたようです。またデミバーニングを渡したセセリアは回を追うごとにその有能ぶりが見て取れます。もともとはただ口癖のように嫌味を言うだけのキャラだったかと思いきやアーシアン差別をするわけでもなくさらに自身が経営戦略家でモビルスーツの操縦ができないということで操縦に長けたチュチュにデミバーニングをすぐに渡し生き残るための最善策を取ろうとしていました。最終局面に向けて次回以降もますますその有能ぶりを発揮していきそうな感じがします。他にはケナンジがルブリッスオンと交戦した際にガンダムはもう勘弁と言い震える右手を押さえていました。プロローグではビブリス量産試作型ヤルブリスをベニルベウで圧倒していたので嫌がる理由が今のところ見当たりません。プロローグでルブリスとの戦いが終わった後まだ明かされていないガンダムにまつわる何か嫌な出来事があったと考えられそうです。またノレアは
地球で暴れるエアリアルを見て、スペーシアンが地球をはめるために取った行動と解釈し、ルーリッツ・ソーンで学園を破壊していましたが、言葉の内容から考えるに、ナジア・オルコットも死んだと思っている様子でした。そんなヌレアを、エラン5号が止めようとしていましたが、よく見ると、ルブリス・ソーンの攻撃を回避するルブリス・ウルは、全くパーメットスコアを発動していません。エラン5号は、ファラクト登場時にも、一切パーメットスコアを発動していなかったので、相当技量が高いことが伺えます。ということで、終局に向かってまたまた情報量の多い第20話でした。強化人間に救いがない展開が多いのは、ガンダム作品ではよくあることですが、かなり応える展開だと感じましたが、皆様はいかが思われましたでしょうか。また、個人的には、シュバルゼッテにはスレッタが登場すると思っていましたが、今回命の大切さを知ったスレッタに対し、ラウダが、グエルの父殺しを知って絶望するなど、再び、ラウダ登場という可能性も浮上してきた感じがします。ちなみに、今回の最後、ラウダが電話していた相手はカミル・ケーシンク。ジェターク社のメカニックです。これは、シュバルゼッテの開発に関する何かを聞いていたのではないでしょうか。闇落ち、まっしぐらな印象を受けます。余談ですが、まさかの展開になったベトナ。生存は絶望的にも見えますが、左上に謎のスペースがあり、上半身はまだ無事のようにも見えます。ガンド技術は、全身すべてを擬態にすることが可能で、さらに、現在ガンダムエースで連載中のバナディースハートでは、擬態どころか、アンドロイドとしか思えない全身機械の体が描かれています。もしかしたら、希望はまだあるのかもしれません。いえ、あると思わせてください。ぜひ皆様が感じた感想や今後の展開などもコメントで教えていただけたら嬉しいです。今回は以上となります。チャンネル登録されるかはお任せいたしますので、よければもう一本動画を見ていただければとても嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。